どうも、大悟です。今回の動画はですね、脈ありを見抜くためのですね、実践的なテクニックというのをご紹介したいと思います。基本的には、自分が好きな人を目の前にした時に人間は正しい判断ができません。どれぐらいできないかっていうと、好きな人を目の前にすると人間の脳はですね、チンパンジーレベルの判断能力まで落ちるんですね、判断能力が。そして計画性は20分先のことまでしか考えられなくなるので、恋愛におけるですね、ずっと一緒にいようねのずっとは20分先までなんですよ。まあ、この20分を永遠に続けられればですね、いい関係になるんでしょうが、基本的には判断能力が落ちるってことを覚えておいてください。男性でも女性でも。じゃあそんな時にですね、どうやって正確な判断をすればいいのか、特に好きな人を目の前に来た時に好きな相手が自分のことも好きかどうかって気になりますよね。これを見抜くための非常に簡単なテクニックを今日はご紹介しておきたいと思います。まあ、その知ってればね、頭がチンパンジーになってもこれぐらいは多分できると思うので、ポイントは何かというとですね、声のピッチです。まあ、声の高低ってありますよね。やっぱり高い声で喋る人もいれば低い声で喋る場合もありますよね。この違いをですね、見てあげるだけで相手が皆さんに対して脈ありなのかどうか、つまり皆さんのことを好きだと思ってるのかどうかが見抜けますよっていうのがですね、まあ、小規模実験ではあるんですが、ブロツワフ大学の研究で出ましたんでご紹介したいと思います。30人の男女を集めてスピードデートやってもらったんですね。でスピードデートっていうのは相席屋みたいな感じです。数分間だけ男女が1対1で会話をして、でそれをぐるぐる回るわけですよ。いろんな男女のペアが変わって、で最後に誰とデートに行きたいですかってことを聞いて、でお互いですね、そのこの人と行きたいっていうのを示し合うことができたらデートに行けるみたいな、そういうやつなんですけど、よく恋愛の研究とかで使われます。どういう風にしたかっていうと、普段のですね、参加者全員の声を録音しておいて、スピードデート途中の声も録音します。で最後に誰を気に入ったのかって、その指名合戦ですね、これをやってもらうんですよ。でこれで気に入った相手、好きな相手を目の前にした時に人間の声のピッチがどれぐらい変わるのってことをね、調べたってのが今回の研究なんですよね。で実際にですね、男性は魅力的な女性、または付き合いたいと思う女性を目の前にした時に声のピッチが下がります。女性は魅力的な男性を目の前にしてもあまり変わらんのですが、付き合いたいと思う男性の時だけは声のピッチが下がるんですね。でこれが使えるよって話なんです。でなぜこのピッチが下がるのかって話なんですけど、男性はですね、基本的には自分をですね、オスとして優秀だよって風に見せたいわけですよ。だから声が低い男性っていうのは一般的に男性ホルモンが多いので、男性ホルモンが多い男性っていうのはですね、やっぱりこう男らしいし力があるっていうか生存能力が高いのでモテるわけですよ。だから気に入った女性の前では男性っていうのは声のトーンを低くして、俺は男性ホルモンが多いぞっていう風にですね、やるわけですよね。まあ、なかなか涙ぐましい努力ですね。進化心理学ではそういう風になってると、女性がですね下がる理由っていうのはちょっとよく分かってないんですが、でも女性の方がですね、いろいろなこうピッチを使って喋るんですが、なぜか女性も魅力的な男性を目の前にした時には声のピッチが下がるんですよね。でこれどういう意味なんだろうっていう風にちょっとね、なんですけど、ただですね、女性は声のピッチをですね高くすることは結構多いです。電話口とかで声のトーン高くしたりとかするじゃないですか。あれはですね、一応声のトーンを初対面の相手とか、声のピッチを初対面の相手に対してですね高くしたりとか、するのはですね、女性が自分を若く見せようとしてるっていうようなことを言う研究者とかもいたりするので、付き合いたい男性を目の前にした時になぜ女性が声のピッチを低くするのかっていうのはちょっとよくわからんのですが、でも実際に付き合いたいと思った男性の前では女性もですね声のピッチを低くしてたそうです。はい、不思議ですね。はい、まあ、だからですね、ぜひですね、皆さん声のピッチに注目してあげると、相手が自分のことをですね好きかどうかってことが分かると。まあ、基本的には脈ありになった相手が、声のピッチをですね下げてきたかどうかってことを見てあげると、相手がですね脈ありかどうかは分かりますねって、そういうお話ですね。概要欄とコメント欄から D ラボとオーディオブックが無料体験できます。ぜひチェックしてみてください。それではバイバーイ。